なんか愛のトンネルっていうのが分かるような気がします。やっぱり愛って盲目なんで真っ暗ですよね。でそのゴールにこう光があるみたいな。暗いですよね。そういうのあるんじゃないですか。なるほど、奥やっぱね光がね、光がちょっと見えてるぞっていうところで、はい、途中途中ちょっとね光を照らしてくれて、そして優しさが見えたなと思ったら真っ暗くなってるっていう。でも何にもないですね、ここ。何もないですね、何にもないですね。あー、でもこの辺の辺りぐらいからやっぱ。やっぱあの手前だとやっぱりなんかなかなか撮りづらいですよね。いや、暗いですもんね。今これでこんなんですから、画面が。糸を上げたらどうなるんですか。糸を上げると荒れますからね。まあ、800分の1は基本的には大丈夫なんですけど、はい、前あのあれです、夜景撮ったじゃないですか。はい、あの時にもう3000とか2000とか上げてたと思うんですけど、あそこまで行ってやっぱ荒れますよね。あ、そうですよね。やっぱね、こう俺ちょっとね、詩的な写真が撮れましたよ、詩的な。あ、先生もポエムですよ、ポエム。先生もポエムを撮っちゃいました。本当ですか。はい、どうですか。タイトルは、はい、そのままで。例えばこう100位置でこう撮って見てもらっていいですか。わかりました。あ、でもこれね、なかなかいいのが撮れましたね、これね。実はなかなか素晴らしい。ほら、ちょっとなんか そういうのをね、待ってました、私。タイトル、あり。いや、いいですね。タイトルは、タイトルはね、旅立ち。わかんない。適当に言ってます、ね。でもここ絵になりますね。なんかこうすごくいいですね。出たところがちょっとこう緑とレンガと、そうそうそう、なんかあのグリーンに光るし、ここの部分はオレンジのあのレンガが光ってて、そうですね。すごいこう虹色になってるように見えますね。綺麗ですね。綺麗。先生こんなの撮りました。これはまた綺麗ですね。素敵ですよね。これ綺麗な。タイトルは。なんだろう。墓場ですよ、墓場。適当に言ってみます。墓場って何ですか。なんか墓場です。これっぽいことしてるだけじゃない。はい。何ですかね、歩みですかね。歩み、浜崎。いや、いつもでいいんですね。歩みね、昔ね、あったね、小学校の時の。